くるんでしょうか。インテルは今のようなショートパスでつないで組み立てる形が北澤さん多い印象なんですけれどもいかがですか。そうですね、これに長いパスなんかも織り交ぜていけばさらに攻撃に変化をつけられて相手ディフェンダーも守りづらくなりますよね。決まった、先制。京都先制に成功。今のゴールシーン中盤で奪ってからの攻撃いかがでしょうか。いや、チーム全体で非常にうまく攻めれましたよね。奪ってからフィニッシュまでの流れデコになるような見事なカウンターアタックでしたよね。価値のあるゴールが決まりました。右サイド上がっていく、サイドを使います、中央へ。ディフェンダー集中力いいですよ。京都、この序盤で1対0という状況をどうご覧になりますか。序盤でリードできたのは大きいですよね。ここからさらに動きが良くなるんじゃないですかね。ロナウド、京都勝てば文句なし、引き分けても昇格という条件の今日のこのゲーム、何か見ているこちらにも力が入りますね。まあ要は今日は負けられないということですよね。昇格を決めるポイントとしては攻守のバランスが大事になってきますよね。引き分け以上が必要ということで守備に重点を置くことは当たり前なんですけども。インテル、いや動きのあるゲーム展開ですよね。またすぐに追いつきましたからね。ジルー、いやよく反応しましたね。まさにポジショニングセンスが光ったゴールですよね。しっかりと次のプレーを予測しているので反応ができるんですよね。見事ですね。インテル、ここで追いつきました。失点後の気持ちの入れ替えが素晴らしく早かったですね、はい、ここからリズム良くなりそうですよね。そうですね。インテルは先ほどからサイドバックが随分と高い位置を取っていますね。そうですね、全体的に押し上げるイメージで、はい、相手が引いている時なんかには有効な戦術になりますよね、うん、ただサイドの裏のスペースのケアは必要になってくると思うので、はい、中盤の選手が1枚下がってバランスを取るなどした方がいいですよね、うん、まあ攻守の切り替え、まさにこれがポイントですよね。そうですね。ここは競り勝ちます。京都、エージェントによる移籍交渉が先日行われ無事選手と契約を果たしたようです。実際選手の移籍についてはスカウトよりもエージェントに依頼する方がいい選手が見つかるという場合もあるようですね。そうですね、その人の目利きもあるんですけどもね、タイミングの要素も大きいんですよね。その時連れてきた選手が運命なんですよね。サイドへ上げてくる、どうだ。フォローいいですね。ロナウド、インテルはワンツーでの崩しを積極的に狙ってくる傾向があるとあります。これについてはどういう対処で臨めばいいんでしょうか。まあそうですね、対策としては相手がパスを折り返す前にパスを出した選手にきっちりマークをついていくことが大事になりますよね。そうやってリターンを出せないようにしてしまうのが一番効果的だと思いますけどね。バスケス、組み立てながら攻め上がっていく、と枚数いたんですけどもね。さあ繋がるか、裏に味方を走らせる、ラフィーニャ、ジルー、このボールは繋がりません。縦を使います、ガッビアディーニ、この柔らかいパース、ここでファールをもらいます。インテル、出す、裏へ抜けた、このボールをカットします。ディーニュ、ロングボールを入れてきます。ルーズボール、アニタ、縦にボールを送ります。裏へのスルーパス、ブラント、ここで前を向けるか、バスケス、
ディーニュ、ラフィーニャ、素早いパスで攻め上がっていきます。サイドを使います。撫でるようなボールタッチ、さあ中央へ来た、勝ち越し、インテル前半終了です。非常に動きがあるファーストハーフでした。前半終え2対1。さあ前半が終わりました。前半のうち逆転ですか、はい、いや素晴らしかったですね。そうですね、失点して火がついたんでしょうかね、選手たちの動き逆に良くなってきましたからね、はい、こういうことってあるんですかね、はい、ではこの後も試合をお楽しみください。さあご覧のように後半スタートしています。これ45分で全てが決まるわけですから、はい、もうこの来た、追加点、インテル、インテルこれで2点差。クロスボールに頭で反応、焦らずにね、落ち着いたヘディングシュートで見事なゴールだったと思いますよ。今日2点目です。さあインテルこれで2点差、リードを広げます。インテルとしてはまあプラン通りといったところでしょうかね、今日はうまくいってるんじゃないでしょうかね。アンドレ・ゴメス、ウンティティ、インレル、パスでつないで攻め込んでいきます。インテル、ウンティティ、インテルとしては先ほどからディフェンスラインの裏のスペースを相手との距離を置いたマークの仕方でケアしてますよね。そうですね、しかし北澤さん、そうなると相手選手は足元で決めた、今日あと1点のところまで詰めてきました。ガビアディーニ、ここはいい位置に詰めていました。セカンドボールをあらかじめ遅くしておく、非常にポジショニングセンスが光ったゴールになりましたよね。実に落ち着いてましたね。さああと1点です。よく決めてきましたよね。この1点を奪うためにどうするかっていう後半の入りでしたから。前線にボールを送ります。このボールに触ります。スルーパスを出す、絶好の位置で受ける、パスを受けてシュート、しかし決まりません。飛び出し、そして最後のコントロールギリギリまで見てましたよね。長いボールを送ります。ベララビ、素晴らしいゴールでしたね。追加点、インテル、いや刹那の隙も見逃さない、ディフェンダー間のコースをついた正確無比なそのシュートコントロール、いや意図的に狙って打ったんでしょうかね。それにしても際どいところを通してきっちり決めてくるあたりは見事でしたね。今日2点目のゴールです。ここは競り勝ちます。インテルはここでファールがありました。裏のスペースへ、どうする、縦へのボール、裏を狙っていきます。柔らかいボール、アニカ縦に入れます。さあ抜きにかかるか、さあ一気にカウンター、スペース出ましたね。ガビアディーニ、いい展開ですね。スルーパス、インターセプト、ハット、
シュート、これはポスト中央へ。ここはクリアでピンチを出します。もう一つ前に行きたい。ここはカットします。インレル右サイドへ振ってバレンシア大きく縦へ。このボールをカットします。オーリエ縦にボールをつないでいきます。アンドレ・ゴメスから左へ。ラフィーニャさあ右へ預けてスルーパスを出す。チャンス、クリスティアーノ・ロナウド、ジュリオ・セーザル、どうだ。サイドへアンドレ・ゴメス、これはチャンスだ。ジルー裏のスペースを狙う。流れを止めます。長いボール縦へ。アニタさあつながるか。バスケス縦にボールを送ります。このボールに触ります。ここは競り勝ちます。裏へ届くか。いいボール入りますよ。クリスティアーノ・ロナウド来た、決めた。後半終了間際、今のボールはいかがですか。そうですね、しっかり合わせたいいボレーシュートでしたね。インデル、これはファール。先ほどのファールは一発レッドでした。ここはね、もっと慎重にいってもいいかなという場面でしたけどもね。まだ笛は鳴りません。これラストチャンスですかね。直接際どいボール、どう蹴ってくるのか見ものですよね。コーナーはどうだ。シュート、いやーゲット。ちょっとこの時間での同点に追いつきました。狙いすましたシュート、その軌道はディフェンダーの間を抜けてボールはゴールへ。いやーキーパーからしてみれば非常に嫌なシュートですよね。はい、タッチ終わったところでタイムアップの笛です。4対4激闘を見せましたが本日の試合は引き分けとなりました。さあ試合が終わりました。終盤になって競い合う中での激しい展開の試合になりましたよね。結果として同点に終わりましたけど最後まで見事